贋作、偽善者か。確かに俺は偽物だからな。勘違いしていた。俺の剣聖っていうのは剣を作ることじゃないんだ。俺にできることはただ一つ、自分の心を形にすることだけだった。体は剣でできている。血は鉄で、心はガラス。幾度の戦場を越えて腐敗。ただ一度の敗走もなく、ただ一度の勝利もなく、担い手はここに一人。剣の丘で鉄を打つならば、我が生涯に意味はいらず、この体は無限の剣でできていた。他のサーバントが相手なら、こんな世界を作ったところで太刀打ちできないさ。無限の剣を持ったところで、究極の位置を持った相手には対抗できない。だがお前が相手なら、先に剣を用意している俺が一歩先を行く。出さねばならんとはな。やれやれ。認めよう。今はお前が強い。出来損ないが、よりしろを失って俺に押し寄せるとは。同じサーバントでは核にさえならぬとわからぬか。右に避けろ。もうてめえには何も言うことはねえ。とても哀れすぎた。何も言えねえ。時は動き出す。Justice never